皆さん、こんにちは。仕事で人生を輝かせるコンサルタント、株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログは、図解モチベーション大百科というテーマでお届けいたします。ここのところ、このコーナーでもモチベーションに関する、書籍だとか、情報をお伝えすることが多々あります。それだけ世の中でモチベーションが重要視されていることなんだと私は感じています。例えば、クライアント先の社長と話をしてても、そして経営者団体の同僚の経営者と話をしていっても、社員のモチベーションを上げるにはどうしたらいいのか、社員をやる気にさせるにはどうしたらいいのかというですね、話が非常に多く話題として出ます。そこで今日紹介するのはこちらの本です。図解モチベーション大百科というね、池田孝明さんという方が書いた本です。この帯にも書いてありますけども、スタンフォード大学、ハーバード大学、コロンビア大学など一流研究機関の学者が行った100の心理行動実験から学ぶ意思決定、動機づけ、発想転換、人脈づくり、自己管理、人材育成、目標設定の法則とあります。そしてどうすれば人は意欲的になれるのか、感情と行動のメカニズムを一挙に紹介ということですね。まさにですね、モチベーション大百科といった感じなんですけども、一つですね、紹介したいと思うんですけども、例えばこういうことですよね。セレンディピティという言葉をここ4、5年よく聞くと思うんですけども、これは運がいいと思って仕事をするということなんですね。店の入り口にわざと5ドル札を落とし、運と偶然のチャンスの関係を調べる実験をしました。A チーム、事前の調査でくじが当たる、数々の危機一髪を逃れてきたなど、自分が運がいいと思うと答えた人は、店の入り口にわざと落としていた5ドル札に気づきました。そして店に入るなり成功した実業家と話が弾んだということなんですね。で、B チーム、事前の調査でよく事故に遭う、恋愛がうまくいかないなど、自分は運が悪いと思うと答えた人は、5ドル札に気づけなかった。店に入っても誰とも話さなかったということなんですね。これは心理学者リチャード・ワイズマンの実験からの、抜粋です。つまり将来に対する期待が目標達成できるかどうかの鍵になるというようなことが結論として書いてあります。まあこのようなことが100も書いてあるんですね。これね、非常にね、読みやすいですね。簡単にね。簡単に読めるっていうのもありますし、全部一気に読まなくてもですね、2、3ページでこう一つのテーマ、2ページで一つのテーマからなってますので、非常に読みやすい構成となっております。はい、今日はですね、図解モチベーション大百科という本を紹介してみました。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。仕事で人生を輝かせるコンサルタント、株式会社リンケージ MI コンサルティングの長谷川博之でした。